こんにちは、つのこです。集まれ動物の森、やっていきましょう。おはよう、しずちゃん。今日は朝だよ。今日はナッキーさんという方が引っ越してきました。あら、勝手に来たね、ほんと。この辺りの島に出所不明の美術品を売りさばく怪しい人物が出没している。来るのか、つねきちが。さあ、今日なんですけどね、ちょっとツイッターの方で連絡もらって、なんか島がね完成したんで見に来てくださいということで、今回はね先に島に行きたいと思います。彼岸島、彼岸島です。行きます。さあ、どんな島でしょうか。おお、すごい。めっちゃ塗られてる。雷神ステップ踏んでるな、これ。すげえ、ピチャピチャ。すごい、インクの漏れすげえね。あれ、巻いて坂。あ、スプラッシューターもあった、今。はい、ということで、チラッと見えたでしょうか。スプラの島ですね。ちょっと早速ちょっと着替えよう。頑張って作った。すごいよ、これ。すごい。いいね。わスプラシューターも。あ、すごい。待って、イカのマークもあるよ。イカを作ってる。湖で。わあ、すごい。すげえ、この色使いいね。めっちゃスプラじゃん、これ。すげえ。あら、あ、すげえ、すごー、すげえ、漫画のやつじゃん。エンペラー、エンペラー。あー、すごい。 S4 だよね、これ。すげえ。いいね、かっけえ。いつも脱がされる。なので飾ってる。なるほど。やるじゃん。これちょっと名前忘れちゃったんだよな、ね、僕。五巻まで見てるんだよね、今ね。四天王だっけ？なんかチームのこれリーダーじゃなかったっけ？チームのリーダー軍じゃないかな。チームのリーダーじゃなかったっけ？そうだよね。ああ、よかったよかった。ほう。よかったー。よかった。よかった。これエンペラーで。うん、オッケーオッケー。そうだよね。これか。あ、こうなるんだね。わ、すごい。あ、こうやって書いてんだ。これが上から見ると、イカになってるっていう。これは多分は苦労するの分かるわ。上から見ると、あ、なるほどなるほど。台座を作ってるってことだ。なるほどね。目になって、ここにた、どこに、ここに立つといいのか。目になってる。すごーい。ちゃんと旗も、ちゃんと島の旗もスプランしてあるね。お邪魔します。おお、すごい。ちゃんと家の中もインクまみれになってるね。友の会、どれどれ。コーデに宇宙コーデかな。
あ、こっちはもう一点インクがない、インクの匂いがしない、安らぎの世界、くんくん、ここはインクの匂いがしない。あ、なるほど、自分の家を作り込んだってことか。あ、待って、右にイカって書いてある。これでイカって書いてるのか、なるほど。マイデザ軍が良かったね、ほんと。好きなんだね、スプラね。誰が一番好きなの？名前言ってくれたら思い出す。マスクくん。マスクくん。マスクくんでしょ？あらそうなの。合ってるよね、あれだよね。いや素敵だわ、ほんといいね。ローラーこれ。これローラー。僕の持ち向き。いいね。にミニミニローラースプラ愛の伝わる楽しい島だった。土の子、いやすごかったな、スプラ愛伝わるいい島でしたね。何の島メロディーだった。いやーよかったですね、楽しかった。みんなやっぱ好きを島に生かしてるね。僕も土の子島作りてえぜ。さあちょっと常吉を探しに行こう。お、なんか来てるぞ。どこから来たのかな、勝手に入るのはやめておこう。なんだよ。あ、いた。こちらの人のお人でやろうか。これはどうもどうも、お初にお目にかかります。辻の子さんとおっしゃる、ええー、なお名前ですね。私は綱吉中ケチなアキンドですわ。おや、何か行うお困りごとでも。何ですって、美術品を探しておられる。なんとも運命的ですわ。と言いますのも、実は本日たまたま偶然稲瀬な名画をお持ちしてるんですよ。いやいや、ほんまに運がよろしいですわ。今ならたった498,000ベルでお預けでいただけできますけど、どないします。結構買えそうな額持ってたわ。高っ。そない言われましても、なんせ大変に貴重な品ですから。とはいえせっかくのご縁ですし、ここでお客さんを突き放すなんて商売人としてのプライドが許しまへん。よっしゃ、こちらの稲瀬な名画、今回だけは4,980ベルでお譲りしましょう。いや、値段下がりすぎでしょ。むしろ49,000でもめちゃめちゃ下がったと思うのに。買ったー、マイダーリン。じゃあお代をいただきます。あの足元見ないんだね、こいつ金持ってるかどうか。なんかぴったり35,000だったんだけど。いや、お客さんの目は本物やと思ってましたわ。どれどれ。あ、すごい。なんだっけ、見返り美人じゃなくてなんだっけこれ。浮世絵、浮世絵の北斎。やべ、額がないのがバレるなこれ。これでも一応自分の船を持っとるんですわ。いずれ土の子さんもご賞を大切してもらいたいですな。上にあったじゃん、美術品見つけたよ。ほう、そうですか。どんな美術品を見せてくださるのですか。稲瀬な名画。はい、これはこれは稲瀬な名画ですね。なんと言いますか、これほどまでに稲瀬な名画だったとは。この稲瀬な名画があれば美術品専用の展示室を増設できるのですか。私に預からせては。もちろん寄贈しちゃうよ。ではお言葉に甘えさせていただきます。博物館の増設を申請することができます。よしよし、これであれか、博物館の増設ができるようになる。これもう入れないのかな。またって言ってたから今日じゃないのかな。また次回来た時に入れるよってことなのかな。あー、ダメだ。
やっぱり中に常吉がいないとダメなんだろうね。でもこれでフラグは立ったはず。よし、それじゃあ今日のお手紙コーナー行ってみましょう。まずはりょうたくんから。何これ、唇今のこんにちは、クワトロのポスターも。りょうたくんどんだけポスター作ってんの。そしてグミさん、新要素でカフェ消えました。カフェ作ったのに新要素で金がないグミよ。面白いやんグミさん。そして住民の大移動、滝工事終わった後にまた赤い。イメージ通りにならないグミより、もうグミさんの島がもうしっちゃかめっちゃかになってる感じだね。そしてタイマンくん、スプラのやつ、あらスプラが大好きなタイマン、ちょっと楽しみ。今日スプラの島行ったもんね。HMD、 あーすごい。何これ。そしてこんにちは T シャツ着てみよう。こんにちはクワトロのポスター、メニュー黒板、カエルな服、ちょっと着てみるか。あ、かわいい。あ、黄色いいね。そしてスプラ、アンティークな電話、え、ほんと？あー、こういう系か。あ、カフェね、カフェが配信になってグミさんがくれたのか。アンティークな電話ちょっと後で見てみよう。そしてオメガくんから、ずっとそこに立ってるだけカカシ、時計時計今日の時計。そしてメロンさんは、お花チーン、花水かな、美味しいライト、クオリティが上がったドーミラー、どれどれ、ドーミラー、ドーミラー、ポケモンシリーズ来たよ。カカシ、カカシのレシピゲットだぜ。デジタルアラーム時計、よし、また飾るぞ。ボックスティッシャー、お花チーン、ソフトクリームランプ、置き鏡、ちょっと飾ってみよう。どうみら、ロトムたちと仲良くしてね。そしてランさん、母です、大層お元気でいらっしゃる、妹は最近寂しそう、超元気だよね、くず餅ってなに、試食してみたい、たこ焼きでも、なんて尻滅裂なのね。母ちゃん尻滅裂になってるよ、母です。もしかして縦読みかな、前なんか縦読みだったみたいだね。体築した、超元気で体調を崩した、もしかしてお母さん体調崩したの、通報か。通報か、これは体調崩してるんですって通報か。ゲットしとこう。何くれたんだろう、体調崩したの、ピンクアジサイのないアジサイくれましたら、ね、さらにオメガくんから来てたぞ。なんだ、あ、ナナさん、ナナさんからの手紙忘れてた。お、なんだこれ、記憶の数式2ルート3プラス1、これカッコが隣り合わせの時ってかけていくやつだと思うんだけど、今あれこれやってんのかな、これなんだっけな、これなんかの定理じゃなかったっけ、もうちょっと僕昔すぎて忘れちゃったよ、ナナちゃん。ナナちゃん昔すぎて忘れちゃった、なんだっけな、僕数学できてたんだけどな、高校1年生までね、できたのは。公園の時計もらったんだ、オメガ君に。クワトロのポスターを、クワトロがクワトロが見えない、ちょっと上見えないな。さあ時計はここに飾れるかな、あー時計置き時計か。ここもだいぶごちゃごちゃしてきちゃったな。スプラのやつ、あー確かにスプラのやつだわこれ、オクトエキスパンションのやつね。公園の時計、おーでかい。ソフトクリームラム、雑多すぎるな、ここら辺ぐちゃぐちゃ。はい、ということでね、今回はここら辺で終わっておこうと思います。ちょっとね、時間をとって整地したりなんだりいろいろねやりたいかなと思います。ということで、よかったらまた次回も見てください。それじゃあ土の子でした。
最後まで動画を見てくれてありがとう。おすすめ動画もよかったら見てね。チャンネル登録まだの人は登録もお願い。ゲーム以外の動画は実写チャンネルに投稿してるよ。遊びに来てね。